ですね、結構ヘビーな曲を集めてみました。ヘビーな曲ですね。結構頑張って、1時間、結構頑張って演奏する感じになると思いますが。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。よろしくお願いいたします。では行ってみましょうか。はい。では1曲目は、ナタリー・アイ・カマグさんバージョンです。ケアロハですございます。はい、2022年第1曲目はケアロハでございました。結構気合い入りましたね。入ってた、分かった？いやー、これはね、気合い入れないと歌えない曲でもあるので、はい、はい、結構ね難しいんですよ、これね。私はあれなんですけど、これピアノ弾きながらね、これだけの歌唱をするっていうのはとってもね、これはね、ありがとうございます。そうなんです。そうなんです。あ、そうそう、今日はね皆さんお正月バージョンなんですよ。これでしょ。これでしょ。これですね。そしてこれね。ちょっと見えないかな。芸春芸春と
キラキラはい、金色が書いてある、ここも芸金色でね春って書いてありますね。芸春。こそしてこはここは芸春って書いてありますね。芸春です。はい、もう春だから。本当ね、もうなんかちょっと気持ちは春っぽい感じになってまいりましてね。はい、それではちょっと調子のいい感じね、いきましょうか。ツイキャスの画像はちょっと荒いですね。ああ、そうなんだ。そうなんだ。今日はなんかちょっとどうかな。ぼやけてるかな。ぼやけてるのかな。あれかな、ちょっとピント合いづらいのかな、かもわかんないですね。遠い？他の方はどうですか？まあこんな感じかな。こんな感じかな。少しぼやけたぐらいがちょうどいいんです。ちょうどいいかもね。今日実はですね、照明を2個追加していて、中白色の電気をね、2つ今ちょっと正面から当てているんですけれど、どっかなんか違うところにピントが、でもこれあれがないもんね、ピントないもんね。全体的によく見える感じだもんね。なんか今綺麗に見え始めた。気のせいかな。でもいつもですよって。いつもこんな感じですか？いつもこんな感じで。ちょっとね、ちょっと荒いです。ツイキャスの画像はね、ちょっと荒いですね。他のアプリに比べるとね。はい、音大丈夫かな？大丈夫でしょうかね。はい。では行ってみましょうかね。ちょっと調子いい感じで。コア丸ですね。行きましょう。はい、お届けいたしました。コア丸という曲でございました。福ちゃんのコメント、ちょっとね、先生見れないんですね。福ちゃんの二人とも元がいいから問題ないですよ。今日も美男美女。もう正月からありがとうございます。福ちゃんのその褒め
え上手なところを私今年見習おうかな。言葉のチョイスがね、福ちゃんとね、っても素晴らしいですね。うん。ちょっと待ってくださいね。これで見てみます見ね。てみるの？あら。いや、少しぼやけたぐらいがちょうどいい。私ね、今年から眼鏡かけることにしました。いや、眼鏡かけなくても見えるんですよ。あ、でも見えるな。来たね、来ましたよ。はい、もっと前からということでございます。あららら、声が出ている。そう。おね元気ですか、福永さん。風邪ひきませんでしたか？小さいゆきこさん、こんばんは。明けましておめでとうございます。よろしくお願いいたします。今日はいつもと違いましてね、今日は火曜日ですんでね。そうだ。昨日がまだ三が日ということで、ちょっと1日遅れでございますけれどもね、今日火曜日の配信でございます。次回からはね、また月曜日。今なんか変なこと言った？大丈夫ですか？次回からですね。次回から第1月曜日、元のスケジュールに戻ります。はい、ありがとうございます。わ、今日13人もね見てくださってますよ。ありがとうございます。どうでしたか皆さん、お正月は？お正月？初詣ね、1日に行こうと思ったら、いや、いつもはですね、主人の実家の近くに行くんですけど、今年はもう正月は多分多いから行かないって姉が言うもので、私の実家の近くの神社に行きました。まあすごい人でした。なので途中で諦めて、いやもうちょっとしてから来ようって言ってですね、帰りました。やっぱりちょっとあれかな、やっぱ怖いですよね、まだ少しね。怖いというかね、なんかもうあそこさ、お参りするまでにトイレ行きたくなるかもよってこれいろいろ心配しそっちの心配しちゃったりして。確かにね、そうですよね。でもいろんなところのね場所の中継もね、テレビで見ますけれども、すごい人ですもんね、本当にね。でもまあこれでだんだんね、慣れていくのかな、生活にね。はい、それでは、次の曲をねお届けいたしましょう。次はじゃあどうしようかな。皆さん曲だってよくよく知っているっていうことですね。どっちにしようかな。じゃあこっちにしようかな。カアナーレ。はい。花水木でしたよね。はい。花水じゃない。花水木ですね。人とよさんのね、はいのメロディーで、そう。でハワイ語の歌詞が付けてあるカアナーレでございます。
お届けいたしました。かアナアレでございますね。かアナアレ。かアナアレですよね。イントネーションはどうなる？かアナアレ。イントネーションの勉強しましょう。かアナアレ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 。誰か何を言ってるんですかね。本当に。ちょっといいですか。ちょっとおしゃべりしておいてください。皆さん。いくちゃんね、今福岡にお住まい。鹿児島帰りましたか。いくちゃん、そう福ちゃんはですね、そういう方なんですよ。会ったことないけど、このツイキャスとかいろんな配信の中でのコメントの中でお友達になっちゃう方なんですね。福ちゃん、そういろんなねつながりができていいですね。そう私も今年はいろんな方と会ったことない方、ここの中でしかねこうお会いするというか会話できてる方と実際お会いできたらいいなと思います。そうですよね。Facebook とかもいろんなインスタグラムとかそうですけど、なんかコメントいただいてもお会いしてみたいなって思うんですけどね。なかなかそうもういかず、花水木は何月かな、5月ぐらい。5月ぐらいですかね。白いやピンク、薄いピンク、濃いピンクありますよね。大好き。上を向いてね咲いてますよね。だから空を押し上げてっていうことなんですね。上向いて咲くっていうね。でも今年はですね、カバリーミュージックね、テーマがレイズって言って、上向き上昇とかっていうちょっとテーマにしました。ね、ちょうどよかったね。そうね。やっぱり去年一昨年とね、あれですけど、我慢の年、それから今年はね、皆さんの運気も、気持ちもね、こう上がっていくようにっていう願いもあって、もうさすがにね、もうねもうコリコリかなっていう感じはしますけれどね。はい。そういう年にしたいと思います。なので、もうなるべく、聞いてくださる方はね、前で、生で演奏できる機会をね、増やしていきたいと思いますので、演奏が決まったイベントはもう片っ端から告知をね、してまいります。お近くの方、そうでない方も、ぜひお越しくださいませ。はい、それでは、次の曲いきましょうか。さあ、そうですね。じゃあ、鳥の歌をいきましょうか。はい。カビリナというタイトルのね、曲です。「
届けいたしましたカピリーナでございましたね。なんかこれテキストなんか第2冊にありますか？はい、そうですね。ウクレレのテキストの2冊目、そうです。の2冊目に入っています。2冊目、2冊目あるんですか？そうなんですよ。私持ってません。そうですね。まだ上げてなかったかなと思います。いつからあるんですか？あれだいぶ前からあるかな。そうなんだ。なので一応ですね、12曲で1冊。1冊で、もう1冊か、12曲で1冊。はい。で一応1冊目の1曲目から2冊目の12曲最後までいきますと、大体の曲は弾けるようになるというふうになってます。はい。そうなんですね。そうなんですよ。だから今ねインスタグラムではその1冊目の曲をねざーっと第3月曜日の午後7時からざーっとウクレレデュオで演奏しております。でカリキュラム通りにね演奏するので、冊子を持ってらっしゃる方、つまりは私の生徒さんはそれを見ながら一緒にカニカピラ演奏ができるという仕組みになっておりますのでね、ぜひ見てください、聞いてください。2冊持ってる方もたくさんいらっしゃるんですよ。2冊持ってらっしゃる方もいらっしゃいます、もちろんね。なので、いずれはまたその2冊目を何ヶ月かねずっと演奏していくことになると思います。はい、ということは私ね、そうですね。はい。ワイキキとかね、ワイキキ？カハクロワとかね、そんなの曲が入ってますんで、やったことは一応ありますが、そこら辺の曲までね、ウクレレで弾き語りできるようになると、もういいでしょうね。皆さんと一緒に頑張ります。なので、あんまりね、難しいことはしないようにしています。だから楽しくね、みんなで弾けるようにしたいと思っていて、あとは、今インスタでやってることを、生でね、実際、どこでもいいんですけど、公園でも、どっかの会場でもいいんですけど、生でやりたいと。もう曲を決めて、みんなで演奏しようっていう。みんな2冊持ってきてくださいって言ってね。そうなんですよね。生徒さんだけ。生徒さんだけですね、持ってるのはね。そうです。限定なんですよ。だからその中の曲のレッスンを受けていらっしゃる方だけがお持ちですということですね。はい。それでは次の曲で、沙織さん、バンプが難関です。今でも時々練習してます。これね。そこね、ソロ弾きってやつね。そうですね。ここのとこね。言っときますけど、原田はソロ弾きはしません。すいません。なるべく一人で演奏して弾き語りで、なおかつちょっとねメロディーを入れられるようになるとね、ちょっとまたバリエーションが出てきますんでね。福ちゃんはインスタグラム助かってますということです。なのでありがとうございます。そう。福ちゃんは12月にもらったばかりですということで、ちょうどね所属していらっしゃるクラスが2冊目にちょうど入ったところでして、でも1冊目は福ちゃんならもうすぐできるでしょ。そうですね。だから一応最初からバーッと通して、だから今インスタグラム合わせてやって弾いていかれるとねいいと思いますよ。はい、それでは次の曲に行きましょうね。次はね、これもちょっと懐かしい感じになるのかな。カノハナピリカイという曲がありますね。灘そうそうが、ケアリー・レイシェルさんがね、ハワイ語で、これはもう作詞ですけどね、詞をつけた、非常に分かりやすい編曲になりましたね。はい、それではお届けいたしましょう。カノハナピリカイです。
はい、お届けいたしました。可能なピリカエでございました。ありがとうございます。もうね、この曲はもうだいぶ十何年感じですね。はい。沙織さん、大先輩ですね。そうですよ、大先輩。沙織さん、今何年ぐらいですかね。ね、ちょっと教えていただけますか。忘れてるもん。時初めて新田祭の時にねお会いした時お上手と思って結構なるんじゃないかな、新田祭が3年ぐらい前でしょ、この間ねちょっとお聞きしたんですよ。でもごめんなさい、忘れちゃったんです。多分もう8年9年ぐらいかなと思うんですけどね。なら私の方が先輩なんだけど違いました。くちゃんまだまだ6年ぐらいっていうことですね。練習する時間が違うからね。私は何年になるからかしらね。私ひろき先生からなのでね。父と一緒にだから。そうですよね。父より前からだから。ひろき先生がカルチャーで教えてる時だから。じゃあもう10年ぐらい。10年以上になるかもしれない。あんなもんです。でもね、あれなんですよ、やっぱりね、続けるってすごく大事で、細く長く。だからもう弾かなくなっちゃうとね、とか、まあいろんなもの多分そうだと思うんですけど、やめちゃうとね、もうそこで止まっちゃうんで、でもやっとくといいと思いますね。だからね、今日もなんかで言ってましたけど、練習ですよねっていうことをやっぱり、まあ最終的には練習ですねっていうことを言ってました。YouTuber がそうだよねと思ってました。
でもそれぞれ皆さんのペースがございますんでね。あとは、いろんな楽しみ方がありますので、どれがいいどれが悪いっていうことは一切ございません、ね、ご自分のペースでなるべく長く続けられるように、いろんなことですけどね、取り組んでいかれたらねいいかなと思います。すいません、また生意気なことを言いましてごめんなさい。はい、それでは、あれ行きましょうよ。ちょっとテンポのいいやつね。あれ行きましょう。あともう一個あった。ブロッサムな日本家ね。はい。それではお届けいたします。ブロッサムな日本家。ブロッサムな日本家。ちょっと早かった？いや、早くないけどさ、このマイクの感じ、さっきと違うんだけど、この響き方が、はい、違いますか？これって一人しか入らないの？一人ってどういうことでしょうかね。2本ともこうブワーンってこうなるの？なりますよ。そうなの？あまり響かない感じでしょ。そう。多分今響いた。今響いてるよね。多分音がいっぱい出るとですね、楽器の音とか私の声とか入ってくると多分分かんなくなるんだと思います。そうなんですか。でちょうど今ですね、このボーカルの、用のスピーカーがボーボーってね、ボーカルのスピーカーだけですね、ちょっと足元によって今スマホの方に音が出ていっているような感じです。ちょうどミキさんのね足元なんですよ。足元に外向いてるからあまり響いてこないんだと思う。そうなんだ。聞こえづらいんだと思います。実は私もそんな感じでずっとこれリバーブかかってんのかなと思ってました。なんか今でも喋るといいでしょ。っていうか今のブロッサムナニホイエはすごくかかってて、ケアロハ歌った時は全然かかってなかった。そうですか。気のせいかもね。エコーがほら聞いてきたって。聞いてきた。そうなんだ。なんだろう。ほらまた宿題が増えたよ。そうか。ねえ、くちゃん。
もしあるとすれば、原因があるとすれば、電圧です。じゃあちょっと今日いっぱい使ってるもんね。じゃあちょっと消してこようか、少し。じゃあちょっと切れるものを切りましょう。一回。電圧ってですね、結構大事で、急に負荷がかかると音がね消えたりすることがあります。はい、大丈夫。これでいいと思います。そう？はい。はい。じゃあやってみよう。はい、それでは、行きましょうか。あと15分です。じゃあね、あれ行ってみよう。清和を上何をぬわぬっていう曲とね、メドレーになってます。はい。今だよ。やってみよう。ではお届けします。はい。
久しぶりでしたかね、これね、この曲ね。そうね。はい。はい、ここまでお届けしてまいりました。カバリリオハワイ、ね、2022、第1回目。何回も言うなよ、1回目ですね。はい、ではでは、おはやりカルヘア、はい、ね、これちょっとお届けいたしましょうかね。これも久しぶりね。これも、はい、そうですね、随分ね、久しぶり。じゃあ、おはやりカルヘア Sweet lady バイバマイナラにへの部屋をへくまかまレイアロハイクラダナリおはやり
は最後の曲ね、いきましょう。アロハマイクをね、はい。はい。はい、2022年もですね、皆様にとって希望にあふれる素晴らしい年でありますように、自然への感謝を込めて、ね。初夢ハワイだ。初夢ハワイに行ったんですよ。いいな。ということで、アロハハワイクオネハナを。行きましょう。
してまいりました、カバリリオハワイ2022第1回目でございましたが、いかがでしたでしょうか。それではですね、また来月は第1月曜日19時午後7時でございます。お会いしたいと思います。では皆様またお会いしましょう。今日はどうもありがとうございました。最後にハワイアロハ、みんなで歌いましょう。ハワイへ行くので花それでは今年1年素晴らしい年にしましょう。書いちゃった。それではまたアロハ。